愛犬豆腐と犬のお勉強。犬は首の後ろを撫でられると喜びます。犬が首の後ろを触られると喜ぶのは、その部分に多くの神経が集中しているためです。犬は自分で首の後ろを触ることができないので、人間に撫でてもらうことで強い快感を得ることがあります。また、この行動は犬同士のコミュニケーションでも重要な役割を果たしています。犬が仲間と認識した他の犬や人間に首の後ろを触られることは、信頼と服従の印とされることが多いです。このような触れ合いは犬にとって安心感をもたらし、絆を深める行為と言えるでしょう。さらに、首の後ろを撫でることで犬はリラックスし、ストレス解消にもつながります。ですから、愛犬が首の後ろを撫でられると喜ぶのは愛情表現であり、心地よい刺激を感じるからなのです。